はい、夢です。こんにちは。どうもどうも。今日はですね、9月の2日、ディズニーシーのマクダックスデパートに来てます。今日はですね、ダッフィーの新シリーズのですね、スターリードリームスの初旅なんですよね。で、ディズニーシー20周年初日ってことで、もうディズニーシー大変ね、大混雑ですよ。こっちの3倍パス取るのも本当大変でした。はい、じゃあ早速ですね、スターリードリームスグッズ紹介したいと思います。行ってきます。はい、まずはぬいぐるみバッジですね。ぬいばですね、これちょっと音声後乗せでお送りしてます。まあ、なんでかというとですね、ぬいばめちゃくちゃ売り場混んでて、もうみんなね、お顔選びがもうすごいんですよ。ぬいばの棚だけほんとゲストぎっしりで大変でした。なのでちょっとぬいばに関してはね、音声後乗せです。はい、ヌイバーですね、6人全員ちゃんとそれぞれ出てますね。で、前はね、オル君がですね、なんか通常のデフォルト衣装だったんですけども、今回ちゃんとオル君もですね、はい、可愛い星の衣装を用意されてますね。で、ヌイバー要注意がですね、各キャラ2200円なんですけど、ステラルーだけ2300円で100円高いんですよね。なんでかなー、って感じなんですけどもね。で、今回ね、スターリードリームズっていうことで星をフィーチャーしてるんですよね。ダッフィーはですね、こちらジャケットのところに星が入ってるんですよね。シェリーメイはですね、なんか星型のバッグだかポシェットを持ってますね。ジェラトーニはね、スカーフしてるんですよね。あと胸にもなんか勲章みたいなこのね、バッジつけてますね。めっちゃクールで、はい、あのカッコつけてますね。イケメン、いい意味でカッコつけてますよね。はい、そしてステラルーだけは100円高い2300円。なんかね、特にね、部品とかね、細かいパーツをね、使ってるとかね、そういう気はしないんですけども、はい、なぜか100円高いんですよね。スカートがチュールで、あとシュシュ、頭のシュシュも、ね、よく見たらこれ星になってますね。かわいいね。はい、クッキーアンですね。クッキーアン、これベルトの部分がね、星のデザインになってますね。はい、そしてオル君、オル君もとうとうこういうね、スペシャルイベントの服用意されましたね。このキラキラのね、この星のデザインと、このあと蝶ネクタイね、はい、今回オル君かなりおめかししてますよね。あと各キャラの後ろ姿もいいですよね。オル君はね、この亀の甲羅部分にね、ミッキーシェイプが入ってるしね。あとこのクッキーアンとかね、ルーもね、背中に大きなリボンがあるんですよね。あとヌイバなんですけど、ダッフィーとシェリーメイだけC20 周年のハーバーグリの衣装の縫い場も出ます。これ見落としがちなんで注意してください。お値段どっちも2000円です。はい、こちら縫い目の衣装ですね。ダッフィーとシェリーメイ、ジェラトーニ、はい、そしてステラルート、はい、これ4人分衣装出てますね。あ、こっちクッキーアン、オル君、オル君衣装初めてだよね。めちゃめちゃ可愛いね、オル君。ちょっとぬいぐるみ衣装、ルーだけは5100円で100円高いですね。あとは全員5000円ですね。はい、こちらスターリードリームスのクッションですね。クッションかなり毛がね、ふさふさ、なんか動物みたいなね、かなりこの逆毛というか、かなりふかふかしてるんですよね、今回。はい、これね、顔をうずめたら絶対に顔に跡つくやつですね。あとこのぬいぐるみから移植したような、こういうね、ダッフィーとシェリーメイもいますね。で、これリバーシブルで柄ありますね。裏見ます。はい、裏面このメインアートですね。この七福神みたいなこのメインアートが入ってます。クッションね、こちら4500円になります。こちらボトルですね、水筒ですね。でね、これはスタルドリームス入ってて、柄が、はい、全キャラ入ってますね。2200円ですね。負担とか今回面白くてですね、このように蓋だけ透明になってるんですよね。じゃあ容量 480ml ですね。はい、お値段は2200円になります。じゃあマルチクロス総柄ですね。 190×140 のマルチクロス、何にでも使えそうですよね。なんかね、服作ったりとかですね、なんかエプロン作ったりとか、いろいろ使えそうですよね。こちら4200円です。はい、こちらの巾着、これパジャマですよね。はい、 M と L があって6500円ですね。レディースの L ですね。サイズ見ようか。レディース M は154から162、バストウエストこんな感じです。こちらレディースの L ですね。身長バストウエストこんな感じです。はい、こちら商品サンプルありました。結構長いですね。結構長め、パンツかつワンピースとどっちでも使えそうですね。はい、パンツワンピース、はい、旦那さん彼氏目線でいくと、ぜひこれはね、ワンピース仕様で着てほしいですよね。やっぱりね、手間が省けるからね。
出ました、ルームプラネタリウムですよ。あの例の天井に絵が出るやつね。投影しながら回転もするんだって。絵柄一種類ですね。こちらね、ダッフィーとシェリーメイのフィギュア付きのルームプラネタリウム、これ結構大きいんだよね。これおいくら？こちら7200円ですね。商品サンプルはないっぽいですね。どんな風に投影するのか見たいですよね。こちら仕様はね、単4乾電池3本ですね。単4、3本半端だな。金ブレとかセンブレと同じですね。こちらポストカード、グリーティングカード付きですね。なるほど、これはポストカードで、これグリーティングカードね。はい、グリーティングカードこんな感じですね。こういう風にね。はい、600円です。これね、ステーショナリーセットですね。いろいろ入ってます。この袋もまず、ね、使えそうですよね。ちょっと構成なんかアイテム見てみようか。結構入ってるよ。ブックマタンシールとかね、付箋とかね、便箋とかミニレターとかラインマーカー、スタンプとかありますね。なかなか詰まってていい感じですね。はい、2000円です。これクリアホルダーセットですね。普通のクリアホルダーとね、チケットケースとね、あとクリアホルダー封筒型と3つセットになってますね。構成品はこんな感じですね。クリアホルダーとチケットケースと封筒型のクリアホルダーと3つ入ってます。クリアホルダーもね、 A4 で6ポケットになってますね。本みたいにバラバラってなるんですよね。で、封筒型のクリアホルダーとチケットケースと、こちらセットで1400円です。こちらね、スターリードリームス仕様のシェリーメイのお顔のポシェット、コインケースかな。はい、サリドリームスってことで、このリボンのところに星のマーク入ってますね。人で見えますけど、ちゃいますよね。これ星ですからね。これお顔かわいいね。で、後ろにファスナーついてて、で物が入るようになってます。はい、こちら3200円ですね。なかなか強気の設定ですね。3200円です。はい、こちら、ポーチですね。ポーチ3200円。結構ね、つかっていうか、この厚みがあるんですよね。マチがありますね。はい、中こんな感じですね。はい、意外とマチしっかりしてます。裏面全キャラいますね。はい、ポーチ3200円です。あ、こちらウォッシュタオルですね。ちゃんとキャラクター全員が見えるようにちゃんと、はい、パッケージングされてますね。絶妙ですよね。はい、ジェラトーンギリギリ見切れそうで見切れてない、ギリギリ入ってます。はい、これが全体デザインですね。はい、こちら850円です。はい、ミニタオルセット出ました。6キャラ6絵柄とうとう出たよ。まあこうなるわな。やっぱミニタオルサイズはね、はい、こちら 20×20 ですね。出ました、6絵柄。はい、こちら3800円です。こちらハンドソープ3本、ハンドクリームではないんだね、ハンドソープなんで。なんでこれ、だから手洗い用の石鹸ってことですよね。うん、ハンドソープって書いてある。ダッフィーシェリーメイがハーブの香り、ジェラトーニオルメルがシトラスの香り、ルートクッキーアンがサボンの香りとのことです。2300円ね。はい、お菓子紹介します。お菓子3種類出てますね。16個入り1400円。これアソーテッドクッキーですね。でね、容器は缶ですね。缶で表面エンボス加工になってます。容器缶ですね。はい、こちらアソーテッドチョコですね。12個900円ですね。はい、これも容器は缶かな、紙かな、缶ですね。はい、容器缶です。はい、12個入り900円ですね。はい、こちらですね、アソーテッドスイーツってことで、お菓子いろいろ詰め合わせですね。マドレーヌとかね、クッキーとかいろいろ入ってます。ちょっと怖い感じもするな、なんかシリコンモールドって感じです。18個で2300円ですね。容器これ缶なんですよね。で、表面エンボスかかってます。それでこれ正面から見ると可愛いんですけど、結構厚みがあるんですよ。ちょっといいですか。はい、これサイドですね。わかりますか、結構厚いですよね。なので相当これかさばります。持って帰ったらでかいですこれ。はい、なので容器の使い道も考えた上で買う、そういうお菓子だと思いますね。結構この缶大きいんでご注意ください。お菓子はね、このチョコレートが手軽でいいと思いました。ちっちゃいんですよね。ほら、こんだけしかないでしょ。これ可愛いし小さいし、お菓子はこれがいいと思いますね。この2つはちょっと大きいので、ちょっと持って帰るの躊躇すると思いますね。はい、お菓子これおすすめです。